手です。今日の企画はソルザックセンシングさんと初コラボやってみたい。ようやくアポンプスでコラボ来ました。で、こちらの方々、ソルザックセンシングという YouTube で活動してるんですよ。で、そのとソルザックセンシングさんと八つ目第2弾撮ります。もっといるんすか八つ目になる。いやもうね、八つ目だけ撮れなくても最高です。嬉しくもう一度リベンジしたいなと。地元民も全然見ないけどね、もう結構レアレアだね。レアしかも自分ここの地元なんですよ。ここで昔俺が育った場所で、第1弾の時に八つ目だけ紹介したんですけど、あそこも実はソルザキっていう場所で撮影してました。で、今日はちょっと違う場所で八つ目だけを撮りたいと思います。やっぱ自然豊かだからね。でも360度山。そうね。すいません、別の方がお願いします。ソルザキセンシングの達也です。ソルザキセンシングの編集担当高井戸です。アポンプッシュのとしきです。よろしくお願いします。こんな感じで、まあ、こんな感じでちょっと、まあ、こちらはリベンジという企画で、まあ、ソルザキセンシングさんと今日は企画をやってきたいと思います。はい、まず八つ目にいることを祈りましょう。山の神、そして川の神、そしてハゲの神に。やっぱ拝まないとな。あれさせろよじゃあ。待って一回俺テルテル坊主だっていいっすか。テルテル坊主すればされるもん。やれるもんなら。首にぶら下げてもやめろ。気持ち悪い。それでは八つ目ネギレッツダゴー。このマイクを違う場所に来てるんですけど、すごい草がボンボンだったんですよ。でここに入れなくて、ああもうここ自体に来れなかったんだ。ゆうくん前もよ、カメラ前に下がってねえね。ファック。やつげね、お前も探せよ。オッケー、俺の千里眼で探そう。オッケー、終わりました。まあ、そんな感じで、まずやつげね、探していきます。はい。ライバーさん、見たかったわ、私。見たかったわ、もう言ってるよ。よし。じゃあ持ってきます。はい。クソシッタおしげや、はい、カメラぶなげてクソシッタやつだ。首ですね。カメラも首ですね。石っすか。いる？おしきや、はい、いる？ちょっと川の流れ強いな。いたか。おカニ。カニ？嘘だよ。カニなの？カニだ。どれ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 。おお、待ってこれ、サワガニじゃね？カニじゃん、カニ、サワガニ。カニはまだいるんだ。なんかお前とそっくりだね。カニみたいな顔してる。でも、よかったね、カニゲットじゃん。さすが。なんか、前回より、すごい、いるね。捕まえたね。
でもカニ色があって綺麗な川じゃない水じゃないといないらしいっすよ。綺麗だ。綺麗だ。綺麗は綺麗だ。とりあえずほらお前騒がり取れたからよかったじゃん。絶対やつめなぎり取ったからもしかも諦めんなよ。お前小学校の時お前ここで俺ら十何匹捕まえたから。マジで。いやマジだって。本当に。俺らの小学校騒がり出てたからね。え？俺らの小学校も騒がりいたから、ね。ちょっと食べて風邪ぞ悪いっす。ちょっと吐けちゃう。風邪くん。でっかいっすね。なんか。桃太郎さんで来る桃みたいなケツしたっすよ。桃太郎さん、桃太郎さん。てか、なんでお前は入んなの？なんでよ、入るぞ、お前。長さ入んねん、取れねえから。いや、いたのてか、実際。実際、いたの？あめやつ、いたんだぞ。マジで？いたのっすや。いいさ。ギザーうわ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 ーおい入るなってお前マジでよわーうわーうわーうわーこれだな意味わかんねえ長月入れっからだぞ投げたぞーあらー投げたぞーあらーはははほら、エビだし、長靴履いてんのが悪いんだっす。なんと戦うよ。いた？わし？ちっちゃいやつしかいねえの？ちっちゃいやつしかいねえんだかしら。ちっちゃいやつしかいねえの？なんだね。はいはい。はい、ってことで休みの日はトレマシェンダメかい、2回目もちょっと自分だからいや、いたんだってでも神だから、そう簡単に出るこねよね不思議に、岩を動かしてるやっぱだんだんあれなんだなもう伝説だね伝説だね伝説の日環境がね、すげえ変わってるねでも、前回取れなかったサワガニが取れました。お、じゃあちょっと見せてください。サワガニ、おーすごいね。5匹ぐらいいるのかな。あとエビ？エビと。あとこれなんかとんがりコンみたいな魚。なんだそれ。でもなんか見たことないやつもあるね。カジカとヤゴと。あ、これなんかあれっぽくねなんか。ここ触ったら大丈夫ですよ。これなんかあれっぽくねあの。中に虫入ってる。じゃがりこ。じゃがりこそんなあるそんな色ある今回もすいません休みの日取れなくて申し訳ないです次はやっぱ3度目の正直夏夏こそ勝負かけようシュノーケル持って泳ぐしかない生態系をそっから行こうということで鈴木センシングさんの方でまたうちだと別の撮影を行っているのでぜひ見てくださいありがとうございますWe'll be right back.